政府が総工税を検討してるらしいですが、村さんはどう思います？大バカ者でしょう。ね、まあ、経済が全部ダメになりますね。うん、要はトラックのうんちゃんなんか お前よっていうね世界になるわけですよ。ドローンで運べばいいんだよね。走行距離出ないからね。もう近々その車の空飛ぶ車が出てくればね、走行距離は出ない。あ、でも飛行機で何時間乗ったとかってなんかそれで飛んのかな。ね、はい。ね、ただのおバカさんでしょうね。経済を知らない人たちが考えたものだと思いますよ。はい。皆既日食月食、釣れますか？知らない。知らない。うん、今月あるらしい。ね、卵子の方は月が3つに見えるらしいですよ。これ昔は月ってもっと近かったのよ。地球の周りに回ってる月、だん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 離れていってるんですよ、あれ。月って。どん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 離れていってる、ね、43億年かそこらだったか、その辺に、ね、地球が誕生したのがね46億年とか言われてますけどね、それからまあ1億2億3億ってこう立った時に、ね、火星サイズのやつが地球にドーンってぶつかった、もろもろでっかいですよ。それがバーンってぶつかってグワーってキュー固まったのが月、ね、その月がだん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 ここ最初ここにいたから こっち側にいる時にはもう海水が全部向こう行っちゃう、ね、こっち側に行くとこ全部こっち来ちゃうっていうぐらいすごい量のね、まあまあ働いてたの。今だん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 離れてきたから潮の満ち引きがこうね、昔はだから今少ないところは1メーターと動かないんですよ。長崎とかあっち行きますよね、熊本か、あの辺になって4メーターとか5メーターとか変わんのよ、潮の満ち引きでね。まあそういうところもあるところ、ね、石垣島なんて変わらない時20センチぐらいしか変わらないね。さあ切り抜き動画見た皆さん、こちらの方はですね、村田はじめのオンラインサロン YouTube バージョンの方でですね流した映像、そこからこう切り抜かれたやつでございます。オンラインサロンの方ではですね、本当に一人一人のあんな疑問こんな疑問っていうのをですね直にお答えして、村田はじめちょっと楽しみたいなという方はですね、ぜひご入会をよろしく。